今日私は旅に出ます。初めての一人旅です。ストックホルムは朝の5時56分。チェックイン14時か。荷物多いかな。本当に行くべき？一番大切なのは意志の力、自分で決める力、自分で決めたことをやり遂げる力です。できます。さて、決めたのだからいざ行こうと言っても、都内を一泊するだけだけど。いらっしゃいませ。ご宿泊でいらっしゃいますか？はい。ありがとうございます。では、おカバンをお預かりいたします。お願いします。では、ご予約の名前を伺ってよろしいでしょうか？小谷しおりです。小谷しおり様ですね。はい、ありがとうございます。こちらへどうぞ。いらっしゃいませ。ご宿泊、小谷しおり様です。はい、かしこまりました。お持ちいたします。チェックインカウンターにご案内いたします。はい、どうぞ。ごゆっくりどうぞ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。お待ちしておりました。はい、ありがとうご
ちらのお部屋でございます。扉を開けいたします。どうぞ中ほどお進みくださいませ。あの鍵をお渡しいたします。 ありがとうございます、はい、ではどうぞごゆっくりお過ごしくださいませ。なるほど、なるほど。のんびりとお家の居間と同じここは、そういう気楽なところです。ストックホルムは朝の8時43分。夏が旅立ってから時計を見るたび、ストックホルムの時間を気にする変な癖ができた。ヘイシオリー、元気？世界は広いぞ、夏。世界は広い。その時々で決めたらどうですか。自分が楽に生きられる場所を求めたからといって後ろめたく思う必要はありませんよ。サボテンは水の中に生える必要はないし、ハスの花は空中では咲かない。シロクマがハワイより北極で生きる方を選んだからといって、誰が白熊を攻めますか。ストックホルムはご飯行こう。
華料理。あ、フレンチ。天ぷら。いや、コンビニ。うわ、すいません。こんにちは。こんにちは。いらっしゃいませ。一番大切なのは意志の力。自分で決める力。自分で決めたことをやり遂げる力です。いらっしゃいませ。お願いいたします。失礼いたします。お料理のメニューでございます。帰るべき。熱燗と椿を天茶でいただくわ。かしこまりました。お決まりになりましたか。はい、熱燗を一つと椿ではなくて楓をお願いします。かしこまりました。はい、失礼いたします。いただきます。うまっ。これが天茶。あー、来てよかった。よかったら私のデザートもいかが。お腹いっぱい。ええ、でもいいですか。若い頃はデザートも嬉しかったんだけど、今頃はすんなりといただけなくて。じゃあお言葉に甘えて。どうぞどうぞ。ありがとうございます。こちらこそ。若い人が美味しそうに召し上がるのを見て、いつも以上に美味しくいただきました。じゃあ私はこれで。ごちそうさま。
のんのん、かわいい名前。行くべき？私、行くべき？若輩者が行くべきところではないな。